催眠術師の宇田川です。今日はね、なんかうちの催眠術スクールのお話ちょっとさせてもらおうかなと思って、まあ興味のある方だけ聞いてもらったらいいかなと思うんですが、催眠術スクールってね、どんなことを教えてるかというと、まず一つはエンターテインメントのテレビで見るような催眠術、これの理論と実践、ほぼほぼ実践ですね。テキストとかもあるんですけど、催眠術書けるときに必要な文章とかそういうのは載ってるぐらいで、あとやっぱりどんどんこう書けていく感覚をね、掴んでもらわないとうまくならないので、そこで催眠術、うち2日間でね、誰でも催眠術できるようになっていますけど、そこに使う言葉とか、どうやって誘導していくか、そこをどんどんやっていきながら、2日後には、2日間終わった後には、催眠術がね、どこ行ってでもできるようになってます。あとはね、練習もね、ちょっと必要なので、なかなか練習の場所がないとか言われますので、なんか自分なりのね、練習の場所を作ってもらうのが一番いいんですが、できたらなんか友達の中とかにかかりやすい人を一人見つけて、その人にちょっとお願いしてね、ご飯でもおごりながら催眠術かけさせてもらう、その感覚をね、どんどん覚えていくと、自転車に乗るように一回乗っちゃうと、その感覚どんどんつかめて、自転車でも最初はこうね、自分の家の近所をちょろちょろっとこう乗ってるだけだけど、やっぱりサイクリング行ったり、ちょっと遠出したくなったり、そういうふうに催眠術もね、どんどん上手くなればなるほど、いろんな人にかけたりとか、あんなこともやりたい、こんなこともやりたいって、どんどん広がっていくと思うんですね。で、基本的なことは教えていきますけど、自分なりの、ね、アレンジすればもう無限にいろんなことを使えていくので、自分なりのアイデアでね、どんどん今までにないようなオリジナルの催眠術とか開発してもらったらいいかなと思います。で、2つ目が自己催眠で、これはね、別の動画でもやってますけど、自分で自分にかけるセルフイメージを上げたり、自己実現したり、ダイエットしたり、なんかそれ一回覚えると毎日でもできるし、こう時間の空いた時もできるし、夜寝る前とかね、手軽にできるので、どんどん使ってもらうと、使い倒してもらったら嬉しいかなと思います。他の催眠だとやっぱり誰かにかけてもらわなきゃいけないと、その場に行かなきゃいけないけど、自己催眠はこう自分でね、どんどんできるので、なりたい自分にどんどん日々なっていく、本当おすすめの自己催眠。3つ目がね、催眠療法って、ヒプノセラピーとかも言いますけど、催眠を使って人の悩みを解決したり、何か苦手なものを克服したり、自分だけではこうできないようなダイエットを成功させたり、そんなお手伝いをね、させてもらってます。それを自分でできるようにするのが催眠療法のスクールです。自分のセッションにこう組み込んでもらってもいいですし、催眠だけでやってもいいですしね、いろんなうちの弟子とかでも整体の方とかね、鍼灸院の方と催眠習うケースが多いんですが、そういう時にね、ちょっと催眠をうまく組み込んでいったりとかもできますし、中にはね、もう鍼灸やめてね、催眠だけでやっていこうっていう人もいます。何がね、効果あるか自分でね、判断してもらってやってもらえたらなと思いますけどね。その3つがね、基本的なコースですけど、それをね、なんか自分なりにこう使ってもらえたらなと思っています。特に女性の催眠術師ってまだまだいないかなと思っているので、どんどんね、覚えてもらって、まだいろんなテレビに出たりするね、チャンスもいっぱい空いてると思うので、なんかメディアも使いながら催眠術師としてね、世の中に出ていくっていうのもいいんじゃないかなと思います。初めてやる催眠をやるような初心者の方も2日間でね、できるようにまで仕上げますんで、ぜひ催眠術を学んでみてはいかがでしょうか。うちのスクール全工程を学んでいただくと、催眠術カフェの方でね、デビューできるようなコースを作りました。実践でね、やっぱりどんどんやっていくことが実力を上げていくので、催眠術カフェにこうデビューしてもらって、一般のもうどのぐらいかかるか分かんない人にかけて、初めてこう実力が上がっていくのかなと思います。私もね、もともとは最初催眠術、こう子供の時からね、私なんか動物に催眠術かけたりするの大好きでね、小鳥とかカエルとかね、カマキリとかに催眠術かけて、もずっと
子供の時から遊んでたんですけど、まあ、大人になってから人間にかけれるようになったんですけど、最初は代々木公園で椅子と催眠術かけますっていう看板だけ持って行って、そこでこう通りすがりの人にね催眠術をかける、そんな練習をずっとしてたんですね。でその時もやっぱりこうからかい半分に来る人もいるし、まあ、本当にかかってみたいなと思って来る人もいるし、やっぱりそういう中から学んだ催眠なのでものすごく実践的です。ですのでどんどん練習することがね一番だっていうのも分かってますんで、まあ催眠術カフェの方もねお客さんがどんどん来てますので、まあ、ここでデビューしてもらったり、まあ、ちょっとスタッフしてもらって、私が催眠術をねどうやってかけていくのか、実践でどうやって使ってるのかを学べるっていうすごいいい場でもあると思うので、まあ、ぜひスクールをね受けてもらって実践の場にどんどん出ていってもらえたら